その中でも特に気に入った種がある。毎日毎日その種が健やかに育ち、開花の時に全てがこの手に収まるのを想像する。私だけのものになるその瞬間を。あなたはやっと出会えた運命の種。適当に放っておいて最高の楽しみを味わえなくなるなんて私は嫌。もし他の誰かに奪われたり殺されたり消されたりしたら、私辛くて悲しくて妬ましくて死んじゃうかも。私だって同じ。まっすぐ忠実に自分の欲求に突き進む。別に私はブラックショアがドカーンって爆発してなくなったって構わないんだけど、楽しみが減っちゃうのは嫌かな。怒っちゃった？怒ってるあなたも最高に素敵。あなたの戦う姿と強烈な生命力、見るだけでドキドキしちゃう。もしあなたと踊っているのが私だったら、手を貸そうとしたんだけど。そうだよ。もしかして心配してくれるの？もうそんな風に言われたら照れちゃうよ。そんな甘い考えを持ってるなんて可愛い人。どう？私を花持ちにする気はない？私を野放しにしたら何をするかわからないよ。これからは一緒にいる時間も多くなるし、じっくりたっぷり私と遊べるね。だからこの花をあげるね。私の大切な。正しい能動を見つけた。ワープを回避する。あなたは私の運命の種で唯一のお気に入りだから、あなたにこんな姿見せたくないからね。帰ろう。座標をベアドレッドに伝えたらこの任務は終わり。漂白者、あのブレスレットは持ってる？それはあなたが持ってて。あなたには私をもっと身近に感じていてほしいから。私たちは秘密の過去を持ってる。でもこれはその過去を証明してくれるもの。それに記憶がなくたって私たちには関係ない。だってこうしてまた出会えたんだから、きっとこれからもっと面白くて楽しいゲームが私たちを待ってる。もう昨日は終わった。だから私は今この瞬間を楽しんで、これから訪れる明日を想像する。もしこの宇宙が花だったとしたら、ここは種を育てる者にとって完璧な世界なんだね。My way.
Rebirth of me.